おめでとうございます。紬さんみたいなリーダーになれるように引き続き頑張ります。紬へのプレゼント、花にしたらみんなとかぶった。おまけにマシュマロつけてあげよう。月岡さん、おめでとうございます。機会があれば女性役も当て書きしたいんすよね。つむつむハビバー、タックスに怒られちゃうかもだけど、また一緒にレッツ合コンしようね。今年もお祝いしてくれてありがとうございます。このカンパニーが心から大好きです。紬さんおめえ、無性にコーヒー飲みたい気分なんだけど、もち付き合ってくれるっしょ。紬さんおめっす、いつも宿題見てくれてありがとうっす。次こそコツコツやるっすよ。月岡の誕生日か。酒でも持って部屋まで押しかけてみるか。どうせ高藤も一緒だろうしな。紬、誕生日おめでとう。ちゃんと聞いとけよ。お前の芝居が好きだ。これからもよろしく。誕生日おめでとう、月岡。またいつかオペラ座を再演するときには最高の芝居をしよう。紬、誕生日おめでとう。僕らの自慢で大切なリーダーさん、これからも冬組をよろしくね。紬くんおめでとう。君のために深紅のバラの花束を用意したよ。美しいだろう。紬さん、誕生日おめでとう。プレゼントは肥料がいいって本気か？紬さんおめでとう。一回がっつりアイライン引かせてくんね。その顔に結構映えそうだし。紬さんおめでとうございます。最近はたくさん食べてくれてるみたいで嬉しいです。紬さん誕生日おめっす。今夜コンビニのアイス買いに行かないっすか？おごります。紬誕生日おめ。芝居に一生懸命で中二キャラにも真剣に向き合うところ結構好きだよ。あんたといるとばあちゃんといるみたいで落ち着く。おめでとう、紬。紬、誕生日おめでとうだよ。紬のおかげで日本語上達した気がするね。紬、誕生日おめでとう。個人的に花には興味があるんだ。いろいろ教えてくれたら嬉しい。紬さんに花束を用意しました。猫さんの飾りもついてるんですよ。喜んでくれるかな。紬先生、誕生日おめでとうです。史上最強に出来の悪い生徒でごめんね。紬、ハッピーバースデー。プレゼント用意したから屋根の上で待ち合わせしよう。紬、誕生日おめでとう。あんたは花柄より聖火が似合うと思う。だからはい、ピンクの花束。